カエルの目の世界へジャンプ。5つの奇妙な事実。皆さん、こんにちは。私たちのチャンネルにようこそ。今日は、カエルの目の不思議で世界に飛び込みます。カエルが食べ物を飲み込むたびになぜ瞬きをするのか、疑問に思ったことはありませんか？これから紹介する目を見張るような事実が、これらの驚くべき両生類をどのように見るかを変えるでしょう。内蔵ゴーグル。ポイント、カエルの目は単なる視覚器官ではなく、内蔵ゴーグルのような役割を果たしています。理由。カエルは陸上でも水中でも目を湿らせて保護する必要があります。レイカエルが水中にくぐるとき、その目は見るだけでなく、特別な透明な第三のまぶたが目にかぶさることで、自然の水泳ゴーグルのように水やゴミから目を保護します。高性能な視覚。ポイント。カエルは驚異的な視覚能力を持っています。理由。頭の上部に位置する突出した目により、頭を動かさずにほぼ全方向を見ることができます。例。この広い視野は、捕食者や獲物を見つけるのに役立ち、狩猟や脅威からの逃避に優れています。食事の際の目立つ習性。150-230。ポイント、カエルが食べる時に瞬きをするのを見たことがありますか？それは普通の瞬きではありません。理由。カエルが食べ物を飲み込む時、実際にはその目を使って食べ物を喉に押し込むのを助けています。例。目は頭の中に引っ込み、その食事を腹に押し込むのを助けるのです。内蔵フードプロセッサーのようなものです。カラフルな夜間視力。ポイント。カエルは昼間だけの生き物ではありません。夜にもかなりよく見えます。理由、網膜の後ろにはタペタム、ブシタムと呼ばれる特別な層があり、これが低光量での視力を助けます。例。この層は鏡のように働き、網膜を通して光を反射し、夜間視力を強化します。これがあるおかげで、夜行性の昆虫を捕まえることができるのです。目の再生能力。ポイント。これは本当に信じられないかもしれませんが、一部のカエルは目を再生することができます。理由。この能力は、ほとんどの他の動物が永久に盲目になる可能性のある怪我から回復するのを助けます。レイアフリカツメガエルのような種では、目の特定の部分を再生できることが研究によって示されており、これらの生き物がいかに強靭で興味深いかを示しています。結論、カエルは本当に動物界の中でも最も非凡な目を持っていると言えますね。次にカエルを見た時は、その目があなただけでなく、生き残りと繁栄するための高度なツールであることを思い出してください。ご視聴ありがとうございました。もしこれらの目を開くような事実が面白いと思ったら、いいねボタンを押して、チャンネル登録とベルマークをクリックして、もっと素晴らしい野生動物の脅威を学ぶ動画をお見逃しなく、次の動画でお会いしましょう。